だけど。ごめんなさいね皆さん、ちょっとこの人たちがなんかうるさくて、もう一回春菜のせいだよ絶対。正直戦力外。春菜の隣めっちゃ嫌だもん。だってクマをクッキーをください。じゃあ真剣にやるよ。いきます。スタート。大事み。デスマートで笑った。なんでエロくないの？おい。マジでこれね、俺1個これはハマるわ。これはハマる。見てこれ。左でやってみようぜ。左でも出るのけど。出ないんだけど。涙が止まらない。涙の数だけ。強くなれない。左むずいね。私もう3回もやったよ。どうやって出すの？だって全然出ないんだけど。タイマーになりました。なんで出ないの？おかしいでしょ。いや、やっぱこう、これはバインが持ち込んだ企画なんですよ。違います。絶対バインに有利な企画で、バインはもう小よりめっちゃ得意みたいな。違います。別に小よりの人じゃないです。はい、私の意見。はい。絶対小よりの長さだと思う。私めっちゃ奥まで刺激してるもん。絶対先っぽしかやってないでしょ。そんなで出るわけないじゃん。舐めてんの。マジ？絶対これの問題。じゃあ第2回やっていい？じゃあ小より作ってくれうちに。いいよ。のとかね、そういうのでちょっと追い詰めちゃうね、方もいらっしゃるかと思います。見ていただいたら分かるように、私は本当にね、ちょっとホコリが近くに来ただけでほんまに臭みが止まらなくなっちゃうんですね。すいません。だからお掃除っていうのも実は当事者に出そうでね。ちょっと思いのほか来たねこれ。じゃあちょっとまたね顔にのせてもらって。そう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 。あれ、絵うまい2人がなんかずっと描いてるな。やっぱ絵のこだわりが強いみたいですね。
変だったやっぱり、やっぱり一つ変だった。それで結構私は戸惑ってるよ一つで。それでは今日も一日お仕事学校勉強部活バイトある方は頑張っていきましょう。